月のフレッシュマンは阿蘇市内巻にありますクランプにお勤めの上原さんをご紹介します。よろしくお願いします。実は上原さんとは梅雨企画で、ね、ボルダリングを教えていただいたので、今日はその時聞けなかった他のお話をいろいろ伺いたいと思います。はい、まず上原さんはご出身はね阿蘇じゃないんですよね。どちらですか？そうですね、鹿児島の奄美大島というところです。はい、でお年が今、24です。はい、またどうして阿蘇でお仕事をするようになったんですか？あ、そうですね、結構成り行きでこういう形になっちゃったっていうのもあるんですけど、もともと旅とかが好きでいろんなところ行ってきたんですけど、でまあどこかに住んでみたいなと思ってですね、自然の多いところで、田舎というか自然豊かなところで、なんか走りながらランニングが好きなので、そういうことしながら住んでみたいなって思って阿蘇に来たら、なんかネイチャーランドさんの仕事の話とかが舞い込んできて、今こういう形に至ります。この前はボルダリングをね教えていただきましたが、他にはどんなお仕事をされてるんですか？ですね、こちらはネイチャーランドの姉妹店のクランプっていうところでボルダリングとかやってるんですけど、ネイチャーランドの方ではパラグライダーとかと、まあ、ポッカールとか行って草草原を滑っていくスポーツですねとかをやったりとか、あとこの間ランニングのイベントとかちょっと企画させてもらって、まあ、熊本地震の復興応援で銘打ってですねとかやったり、まあ、イベントの企画運営とかですね。お仕事楽しいですか？あ、もうすごく楽しいです。もう趣味が仕事になったような感じで、はい、走ることに関わることもさせてもらってますし、何度もこう走るというキーワードが出てきてますけど、実は好きな女性のタイプが、あ、月間走行距離300キロ以上の方これびっくりしたんですけど、そういう上原さんは月間走行距離は400とか500とかは走ってます。少なくて300キロ台とか。はい、じゃあ毎日今はこう阿蘇走って？そうですね、阿蘇走り回ってます、山とか月間300、400になると1日何キロぐらい走る？平均したら1日10キロなんですけど、まあ20キロ走る時もあるし、3、40キロ走る時もあるし、全く走らない日もあるし、で平均したら15キロとかになってるって感じですね。今まで一番思い出に残っているそのランニングって何ですか？一応大学卒業してから福岡から北海道までずっと走っていったんですけど、まあ走りながら旅をしながらみたいな感じで5ヶ月間やって、とてもいい思い出です。何キロあるんですかそれ？結構最短距離で行ったら2000何百キロかぐらいなんですけど、全部で3700キロ、結構ジグザグに行ったんで、はい、もう本当に体を動かすことが大好きな上原さんにとっては、今のお仕事はもう本当に天職というかそうですね、はい、楽しくやらせてもらってます。どんな時に楽しいなとか喜びを感じることありますか？この間ランニングのイベントとかもやらせてもらったんですけど、本当に来てくれる方たちがいい人ばっかりで、本当に楽しんで帰ってくれるのとか、まあ、パラグライダーもポッカールも熱気球とかもそうなんですけど、もう本当に皆さん喜んで満足されたような顔で帰っていくのがとても楽しいですね。嬉しい。じゃあそんな上原さん、阿蘇でデートするならどこに連れて行きますか？でも阿蘇の魅力たくさんご存知なので。そうですね、まあ、自然豊かなコースを一緒に走りますでしょうね。じゃあこうね、走るのが大好きな方、ぜひクランプの上原さんいかがでしょうか結婚願望とかは？まあ人並みじゃないですかね、まあ、ないことはない。ある？ないことはないです。ないことはない、はい、でもまあまだお若いからですね。もうじゃあお仕事を楽しんで、そして明日をね満喫していただきたいと思いますが、では最後にあちらのカメラに向かってお勤めのクランプの PR をお願いします。はい、クランプはボルダリングのジムです。あとサイクリングとか自転車の貸し出しですねとかもやってますし、ピラティスとかの、教室もやっております。で姉妹店のネイチャーランドの方ではパラグライダー、ポッカールなど
アウトドアアクティビティですねをやっております。ぜひ阿蘇に遊びに来てください、はい、では上原さん最後はですね、上原さんは左目元ピースでフレッシュマンで一緒にポーズを取っていただけますか。はい、今月のフレッシュマンは走ることが大好きな、クランプの上原さんをご紹介しました。いきますよ、せーの、フレッシュマン。